ワンちゃんが家族で一番好きな人にする行動は、その人が動くたびに必死で後ろをついていく。ワンちゃんが噛みついた後に指を舐めるのは、次は許さないぞと警告している。あなたと寝るときに足元で寝るワンちゃんは、あなたを心から尊敬しているサイン。ワンちゃんがいる家族に共通していることは、スマホの中があの子の写真でいっぱい。さらに共通して言えることは、会話の中心にはいつもあの子がいる。